手に行く前にここに開ければいい。私の力では任せてください。多分ね、あったかい時に閉じてるから、開けたら1週間だって賞味期限。開けなかったら2年間もつ。あ、これまずいか。食べたらまたじゃがいこ出してあげるからちょっと待っててね。いただきます。温泉はね開いてんだよ。濃い？濃かったら足してください。うん。ほら、めっちゃいいね。これ食べてる。いいよ、それで。いいよ。美味しい。結構やってくれるんだよ。2人の時ぐらい。あと枠は？機械持ってきた？いいね。どこについて？ってみっか。あっちのさ。寒くない？ついてる？あれ？あったでしょ？なんで？超完璧です。でしょう。
わさび合うんだこれ。うまいよ。完璧じゃん。あれだけ入れると溶けないんだね。なくなる前にも作り切らなきゃいけないっていうプレッシャーはあるけど。意外とこっちで入ってるんだね。これどれ外したいの？意外と外してるんだ。